サンダーとサンダースって紛らわしくない？ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。おめでとうさん。お、本当に来た。それにしても全くびっくりしたぜ。まさかジムが隠れ家にされたとは。え、自分も時はジム挑んだでしょ。挑んでないの？よし、決めた。時はジムは俺が面倒を見る。いろいろ縛られたくねえから断ってきたけど、かっこ決めたぜ。俺はジムリーダーになるよ。ん？勝負したい。賛成です。え、賛成です。サンキュー。俺様がいる限り関東地方は永遠に安泰だぜ。さて、いよいよポケモンリーグだな。ここから左に22番道路を抜ければすぐだぜ。してんのは強いが、あゆな、負けるなよ。ふう、勝負したいを選ばなければ勝負にはならないのね。最初に来るやつ、きっとシゲルだな。あ、え？マジか。あ、じゃあシゲルは、榊とは戦ってないの。俺様がきっちり鍛えてやるぜ。ってか、え、なに？もう今この瞬間からジムリーダーですか？なるほどね。なんか、早。なるほど、なるほど。それじゃあちょっと私は、前に言ってた、水走りで行ける場所が、他にあったはずなんやけど、それがね、で、花田シティへ。はい。で、花田シティに来たのはいいんやけど、ここから行き止まりやった。行き止まりやった。へぇ。この辺の周りのところを通ったらいけるわけじゃないよね。あ、そういうことか。ちょ、待って待って待って。あの家のところから行けるんじゃない？あの家抜けれたよね。多分、あ、こう。ここ抜けて、はい、勝手にお邪魔しますよ。てか足跡とかまだ全然そのまんまやん。はい、ここから抜け出てきた。あ、こっちこっちこっち。でここを袈裟切りで切って、ここは何番道路ですか？なんか花出して岩井も、え、いけないんですけど。え、いけないんですけど。ねえ、どこなの？こっち側か。こう行ったら、あ、あった！10番道路。あー、やっとたどり着いたよ。ふぅ。よし、これでやっとさっきマップにあった無人発電所に行けるわけですね。え、行けるよね。なんか全然行き止まりとかやったらどうしよう。つらすぎる。あ、これ、ここか。通り過ぎていくところやった。なんか落ちてるよ。あいな、雷の石を見つけた。おお、いいね。よきよき。読めない。ここは無人発電所。お、合ってる合ってる。こっち側には何もない？落ちてないね。いきます。ん？うわ、びっくりした。あ、ちゃんと後ろのビリレ玉とかそのまんまなんや。イーブはただな、なにただならぬ気配。読めなかったんだけど。でも無人発電、え、なにこれ？ショートする？でもピカチュウは元気になりそう。この場所。ピカチュウは楽しそうにバチバチを見ている。まあね、ピカチュウにとってはね、ディズニーランドぐらい楽しいんじゃない？何かの気配を感じている。無人なのに。元気の塊。なんか怖いね。おるやん人、コーチトレーナーやし。元気の塊気にしてる、なんで？無人発電所はコーストレーナーの中でこの場所に配属されたくないランキング2位。どんな場所だって仕事はしっかりやるわ。じゃあ勝負しよう。
労働の喜び、いくわよ。まあ人がなかなか来んっていうことかな。コーチトレーナーのカモベガ勝負、どういう名前、どういうイントネーションかもよくわからんし、カモベ、カモベ多分どっちかやと思う。ゴムスターって何タイプやっけ、水、え、発電所なのに。ピカチュウ、あ、そっか、発電所ってことは水タイプ先頭にしとったんじゃあれやんね。ゴローンでいくか。もうなんかこれさ、あれじゃない、もうタイプとかそういうのじゃなくって、もう体に穴が開きそうじゃないもうね、水とかそういう問題じゃないよね、あれ。雷、はい、一発。プテラ、プテラも飛行タイプやけん電気タイプそのままで大丈夫やろ。てかそんな貴重なポケモンを持ってるのね復活させてもらったの、岡崎から。雷、よし一発。さああと一匹はなんだ、カブトプス、え、カブトプスは何タイプだ、虫、なんかいまいちよくわからんけど、リザードンで行ってみようかな。なんか見た目的には虫な気がするけど、でも岩とかそういう感じかもしれんね。なんでそんな珍しいポケモンばっか持ってんの。とりあえず火炎放射で、いけい。あ、全然いいや、全然いいや。何タイプなん、岩なん、マジか。あやばいやばい、悲しませまいと持ちこたえた、めっちゃいい子。ちょ待ってね、ってことはここはカメックスで行くべきなんやろうけど、カメックスちょっと体力的にピンチなんよね。不思議花で行きます不思議花で行きますね。え、水タイプも使うの？ちょ、君何タイプよ、マジで。何タイプなの、マジで。いけ、花びらの舞。よし、いいぞ。ってことは、やっぱり岩とか地面とかそっち系ってことなんか。紛らわしいな、カマキリみたいなカマ持っちゃって。お、ゴローンレベル57。いいぞ、いいぞ。あなたも私もグッドジョブ。お互いにね。あなたにとっていい仕事できたなら、できてたなら何より。おまけにこれ受け取って。おー、不思議な飴、5個もありがとう。不思議な飴ってほんといい仕事するわよね。ねえ、お手軽にレベル上げができるよ。びっくりするやめてよ。え、こんだけ長い道のりをやってきて、アイテムだけだったわ。満タンの薬。ポケモン入れ替えとこうかな。手持ちポケモン、ゴローンを先頭にしとこ。何気にゴローン一番レベル上なんやね。まあミュウも同じやけど。よーし、行きましょう。さっきエレブー走ってなかった。これ、なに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 、野生の丸マインあんな感じでおるん。いや、なんかちょっとね、モンスターボールとさ、色が逆やなって思ったんよ。逆やなとは思ったけどさ、まさか、まさかやん。ちょっとびっくりするんですけど。だって野生のポケモンやっぱりこのまんまでおると思うけんさ、そういうね、ドラクエのミミック的な感じでおると思わんやん。焦る。しかもほら、野生のポケモンやのに、普通に戦いやし。よし、捕まえるチャンス、来いや。ちょ待って、動きすぎだから。ちょ当たらんし、ちょ待って、避けないで。それは捕まりたくないんだろうけどもさ、
自分とね似たような感じのものの中に入りたくないんだろうけども、ちょっとおとなしくしよう。あ、ちょっと待って、全然違う方向に飛んでった。はい、エクセレント、これ来たやろ。よし、はいはい、来たー、やったねー、マルマインゲット。ビリリ玉は普通に転がりよったのに、マルマインはこういう形なのか。マルマイン、ボールポケモン。少しでも衝撃を与えると体内にエレクトンエネルギーが溢れて爆発してしまう。え、大丈夫そんな子。まあ、とりあえずゲットしたからいいけども。あのタイプのは、一匹だけなんかな。エレブーってなんかいいよね。可愛くない？なんか可愛くない？え、待って、向こう側にはどうやって行くの？スペシャルガード。よっき。いや、普通に転がってる丸マインもおるんやね。ってことは、あれは、あれだけあったってことかな。仕掛け的な。お、技マシン38、雷。もうピカチュウはね、すでに雷を覚えているけれども。あ、これあれやん。丸マインのやつや。やっぱ、至るところにおるんやね。あ、これでびっくりするけんやめてください。急に現れるのは。あっち側にもなんかありそうやけど。あ、こっちは両方大丈夫やね。はい。満タンの薬。まあ、でも、普通のモンスターボールと色が逆になっとるけん、一回見たらね、もうわか、お、雷の石やったね。よきよき。ってことは、こっち側に行ったら進めるんかな。ん？なんか管理室みたいな。これも丸マインや。もうわかりやすいよ。これも、ね、逆向きにあるもん、向こう側。はい、麻痺直し。めっちゃおるやん、丸マイン。ん？あ、なんか点、これ入り口、あ、おった。サンダー。サンダーとサンダースって紛らわしくない？なんかね、名前にとって一瞬どっちやったかなってなんか絶対思うよね。これはサンダーよね。 EV の進化系がサンダースやろ。サンダーが現れた。いやー、能力を上げないでいきなり。よし、ゴローン頑張ろう。ということで、岩なだれ。ゴローンに雷こう、あ、なんか結構効くんですけど。え、ちょっとびっくりするぐらい効くんですけど、レベルか。レベルが結構、何？こっちをチラッと見たけれど。体力？ちゃんと回復するから大丈夫。え、もしかし、もう気づかせるしかない？あ、マジか、そういう感じか。ということは、満タンの薬はこの状態で使えるやつ？よね。うん、よかったよかった。なんかあれやん、一体死んだ状態じゃないと使えんのは元気の塊とかやっけ。よし、これでいこう。あー、でもなんかなー、毎回その技を使われると、いや、しかしこの一発でもう、え、ちょ待って、そっちが先。え、まさかの、やめて頑張って、岩なだれ。よし、これであとは私が頑張ればいいだけやろ。よっしゃ、来いや。サンダーを捕まえるチャンス。フリーザーの時みたいにめっちゃかかりそう。ということでね、私ハイパーボールを大量に買ってきたから。てか、あの後ね、めっちゃ補充したんよ。50個ぐらい使ったけん。はっ。フリーザー、お、一発でエクセレント。ちょ、これ、来いよ、来いよ。来ませんよね。来ませんよね。でも今の完璧じゃなかった、マジで。てか、なんかサンダーあんまり飛び回らんね、フリーザーと違って。まああれで捕まえれんかったんやけんね。ちょい、へい。あ、全然違う方向に飛んでいく。まああの、フリーザーがいるということはサンダーとファイヤーもいるでしょうということで、じゃあ
ファイヤーはどこにおるんやろ。もう行ってない場所ないよね。え、チャンピオンリーグあたり、今のはちょっと捕まえれるかなって思ったよ、一瞬。はっ、チャンピオンリーグあたりになんか行くところあるんかな。はっ、赤枠の中に入らない。どれぐらいかかるかな、また50個分ぐらいかかるんかな。あっくっそ。でもまあおそらく逃げんねやろっていうことはフリーザの時に分かったけん、まあ、まったりまったりやっていきましょうや。くぅ、しかし早く捕まえたいぞ、できるだけ。はっ、ちょっとやめてよ。めっちゃ避ける、超素早いんですけど。てかもう顔キレよるよ。ナイスナイス。おっ、くそくそ。あの最初の一発で捕まってたらね、めっちゃ良かったんやけどな。絶対エクセレントとかそんなん関係ない気がするんやけど特にこの伝説のポケモンに限っては全く関係ない気がするよね。何回目で捕まるとか決まったんやないん。はっ、自分から当たりに来てくれた絶対捕まらんと思うけど今の。でも来たんかと思ったぞ今の。ていっ、もうなかなかね、ナイスすら出ないっていうね。ふっ。なんてこったい。はっ。また枠がでかくなった時にやってしまった。タイミングが。早く捕まってよめっちゃ早かった、出てくるの。もうちょっと右やったね、ちょっと曲げすぎた。あっ、捕まった。え、結構早かったんやけど、ちょっとびっくりしたちょっと拍子抜けしてよ。だって今さ、ナイスもグッドも何も出てなかったやん。ありがとうサンダーリザードンレベル51、やったねー。サンダー電撃ポケモン。空が暗くなり稲妻が連続して落ちていく果てに伝説のポケモンは現れる。ねえ、そのかっこいいの、なんか説明になってなかったけどね別にサンダーの説明じゃない気がするけど。イーブはポカーンとしてる、まだ信じられないみたい。サンダーも君の仲間になったんだよ。で、これで帰れるってことかな。ふぅ、あ、外まで返してくれた、楽ちん。はい、ということで、今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければ、チャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は、動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。もうなんか行く場所が他にあったらファイヤーそこにおるんかなとも思うけど、でも多分ね、またこの先進んでいった場所におるってことなんかな、わからん